おはようございます。今ブリスベンの、トレーラーのところに、到着しました。今から治療を受けさせていただきたいと思います。それでは行ってきます。お疲れ様です。今治療を、終えたところです。していただきました。結構足の状態が結構良くなってきてるみたいなので、これからできることを増やしていこうという形で、から少しトライアルに向けて少しずつですけど走ったりとか増やしていけたらいいなと思ってます。あとは気持ちの問題。ただいま帰ってきました。お昼ご飯を作っていきたいと思います。よーし、準備できてる。終わったー。完全に終わった。いや、ご飯ないやんけ。なんでやねん。なんでやねん。終わったやん。いや、完璧。スレスレをスレスレに入れていく。いや、1ミリもずれてない。完璧ですね、これ。まだできんのかーい。今、爪先立ち壊してない。これでゆっくり下ろすっていう、ふくらはぎの筋肉引き止めてるんで、どうやってたんで、それを戻すやつと、ジョギングですね。心肺機能がすげえ低下してるんで、走りとかできなかったんで、今日結構OK もらったんで、それの、ジョギングより少し速いペースの走りを、10分ぐらいだけですけど、ちょっとやって、今、トラップとパス、超短い距離ですけど、それだけ今日はやって帰ろうと思うんで、それをやっていきます。これ右を怪我してるんで、この内側と外側と、でもまあインサイドぐらいだったら蹴れるようになったんで、なんでまあ右も使っていくんですけど、筋肉の回復する、の筋肉取り戻すためにジャンプ系がいいみたいなんで、ジャンプしながら、やろうよ。じゃあ分かった、50いいよ。くそ、今日もお疲れさ。おー、楽しい、こりゃりー。俺、高校の時よくやったな。俺ではお疲れ、俺お疲れさ。それではジムに行きます。俺は強くなりたい、あの夕日のように。なかった。
水も、もう沈んじゃった。よし、今から夜ご飯作っていきたいんですけど、さすがに皆さん鶏胸肉でご飯ちょっとさすがに飽きてきたと思うので、お味噌汁飲みたいなと思ってお味噌汁作っていきます。お題は何でも入れていいお味噌汁です。完成しました。味噌汁何でも入れていいっていうようにしたんですけど、さすがにトマトとか入れるわけにはいかねえし、ブロッコリーさんだけがまあ普通なら入ってないようなのってブロッコリーぐらいで、とろろ昆布ですね、これ玉ねぎとわかめとタンパク質さんをお肉じゃない卵と父さんから取っていこうかなという形でございます。すいません、ご期待に添えず、次回トマトお味噌汁というのをいつか挑戦したいなと思っております。それではいただきマッスル。ただいま日本